バンバン依頼こなしていきましょう。いかがいたします？はい、頑張りましょうね。の反応があったのはこの辺りです。悪魔撃退ポイントをたくさん稼いでいきましょう。お客様のご検討期待してますね。右手注意です。Yeah!
先へ進みましょう。ここまでにしましょう。
はこのくらいで十分でしょう。初日から働きすぎるのはよくありません。展開の労働基準監督署に怒られちゃいますし、頑張っても残業代は出ませんし、ペースを守って健やかに働きましょう。で、別に労働基準監督署が怖いわけじゃないですよ。お客様、この辺りから強い悪魔の気配が。キーキキキー、それはクロナのことですか？その声は上です。見上げてみるです。ミニクロナが減っていると思ったらお前らが邪魔していたのですね。あなたがいたずらを仕掛けている悪魔学校の生徒さんですね。そういうお前がクロナを邪魔しているダメ天使とアホ人間のコンビですか？これはエンジェルリング社の正式なお仕事なんです。別に邪魔をしたいわけじゃありません。社畜は大変ですね。せいぜい頑張るです。ま、どうせ無駄ですけど。そんじゃファイディです。悪魔さん行っちゃいました。我が社の未来はマスターの双剣にかかってます。左に注意してください。クエリオこの身の甘きょーマジヤバー。右手注意です。ぶっ飛びしましたよ。やりましたね。
取ったかも。
これであのミニクローナーでしたっけ。ちっちゃい悪魔さんの気配はなくなったみたいですね。お前らよくもやってくれたのです。その声は上です。上、もう一回上を見るです。さっきの悪魔さん、お前らどうしてクローナーの邪魔するですか。だから邪魔してるんじゃなくってお仕事なんですってば。やれやれ、社会人のくせにああ言えばこういうやつです。あなたこそこんなにはちゃめちゃにしちゃって、魔界からやりすぎって怒られても知りませんよ。はるるるる、むむって、何を言い出してるのですかお客様。なんなんですか、この人間は。ともかくこれでも食らうです。ディストロイ。ノルマの天使は地べたがお似合いですね。ちょっぴりだけど胸がスーッとしたです。これに懲りたらもうクロナの邪魔をするんじゃないですよ。ひどいです。私の心配はしてくれないんですか。あれ、ないないないです。どこにもありません。カードキーが、天界へ戻るためのカードキーが
なくなってます。あれがないと展開へ帰れないのに。お願いです、お客様。カードキーが見つかるまでの間、私を止めてもらえませんか。ありがとうございますです。お客様は神様です。あ、いえ、それだと本物の神様に怒られちゃいますから。マスター。そう、マスターです。今日からあなた様のことを感謝を込めてマスターと呼ばせていただきますです。あ、それは嫌です。マスターで勘弁してください。早くカードキー見つけて展開に帰らなきゃ。大活躍でしたね。何？お菓子くれるのか。さすが兄様。じゃあな兄様。マスター、エンジェルリング社から荷物が届いてましたよ。そこの箱を開けてみてください。どうやらマスターのお客様ランクが上がったので、その活躍を表してエンジェルリング社が粗品を送ってくれたみたいですね。これからもたくさん悪魔を撃退してお客様ランクが上がれば、こういった粗品がもらえちゃうかもしれません。ご褒美があるとなんだかちょっとやる気が湧いてきませんか。この家結構好きです。お疲れ様でした。